こんにちは、ピカチュウ永井です。今日はさらしな日記について1分間で説明してみようと思います。よろしくお願いします。さらしな日記、作者は菅原の高杖の娘、成立年代は平安中期と言われています。ジャンルは日記です。京に上がってから結婚して宮遣いをして信仰に傾いて寂しい晩年を送るといったことが順に綴られているんですが、この晩年に昔のことを思い出しながら書いたためか、非常に主観的な内容になっています。夢見る文学少女が現実を知って幻滅していく、そういう内容だとよく言われるんですが、少なくとも彼女は現実から目をそらすということはなかったようです。堀達夫曰く、夢を夢と知って、しかもなお夢見つつ、最初から諦めの姿勢をとって人生を受け入れようとする、そういう生き方をしていたんだそうです。最後に月もいでで闇に暮れたる乳捨てにという歌を歌っているんですが、これは乳捨てのように捨てられてしまった自分といった寂しい自分のことを歌っているんですが、この歌がさらしな日記の署名の由来になっていると言われています。なぜ乳捨てがさらしなの署名の由来になったかということは、皆さんぜひ一度各自で調べてみてください。というわけで、さらしな日記の説明でした。ありがとうございました。ピカチュウ永井です。5分間分ゲットできたかな。